はこれから焚き火をしに行きます。デイキャンプというよりは焚き火がしたいので焚き火をしに行きます。もちろんお家ではできません。近所の方の迷惑になってしまうのでできませんので、近隣であんまり時間がかからずに行けるところでやっと焚き火ができそうなところを探し当てたので、そこに行ってやっていきたいと思います。結構釣りをやってらっしゃる方が多いので邪魔にならないように少し端っこの方で楽しみたいと思います。びっくりするぐらい簡単ですね。薪を使うともしかしたら溶けてしまう可能性があるんですけれども、とりあえず安物でやってみようということなので、これはこのまま使っていきたいと思います。いや、火見てると黙っちゃいますね。火の動き見てるだけで楽しいですね。この焚き火台はホームセンターで買った薪がそのまま入るのですごく便利です。斧はあるんですけどほとんど使ってないですね今日は。結構この河原は直火をやってる人もいるみたいで焦げ目がよく残ってるんですけどね、さすがになんか気が引けるっていうのもあるし、この焚き火台使ってみたいっていうのもあって、今日はこのまま焚き火台を使い続けたいと思います。お肉は焼かないかな。火見てるだけで楽しいな、これ。すごい。動画的には何にも面白くないでしょうね。よいしょ。
んなでかいのいけるのかな。さあ燃えるか。これ燃えたらすごいな。てか煙すごいな。煙すごいな。でも煙ってすごいですね。これだけであんだけいた虫がほとんどいなくなりました。すごい燃えるのかなこれ。おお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 燃えそうだな。すごいな。燃えるのをただただゆっくり見ていただく、そんな動画になっております。うわすごいすごい。いい音。燃えてきた燃えてきた。すごいすごい。こんな太い薪で燃えるんだ。燃えてきた燃えてきた燃えてきた。すげえすげえすげえ。
いしょと。一応ですね、こうやってサンシェードターブに座椅子と、ローテーブル用意して楽しんでるんですけど、一応ですね、食材も料理道具持ってきてはいるんですよ。でもね、この焚き火が楽しすぎてね、やる気にならないっていうのが現状ですね。わあ、すごい。もう台風の後なんで、ものすごいですね、川が。住民の方々はもう帰られるのかな。撤収です。ちゃんと灰は持って帰ります。よいしょと。やっぱり穴開きましたね。他は開いてないみたいですけど、なんか綿製の敷物を1枚用意しないとダメでしょうね。次回の反省点としてやっていきたいと思います。